ドクサ湖は、ギリシャのペロポネソス半島のコリンティア県西部にある、人工湖である。湖は、アロアニア山の東南の麓、と、自治体単位フェネオスの村アルカイアフェネオスの近隣、標高900メートルに位置している。人工湖の建設は1990年代後半に、完了した。湖水は、フェネオスの平野に注ぐ、小さな川ドクサによって供給され、排水される。 湖水の表面積は一定ではなく、季節によって変化する。冬は表面積は7700エーカーに達するが、夏の間は3500エーカーに止まり、干ばつの年は完全に枯渇することもある。湖の周囲は松林に囲まれている。湖の中心には小さく細長い半島が突き出ており、小さなアギオス・ファノリオス教会が建っている。この教会はかつては、 フェネオスのセイゲオルギオス修道院だったが、現在は湖の北の高台に移転している。湖は同じくアロアニア山の北東の麓にあるチブロー湖と共にペロポネソス半島の美しい湖の一つとして知られる。ありがとうございます。